はい、同じです。今日も一日どんどんミッター外してワクワクだらけでいきましょう。今日はね、正しい方法を知ろうってことだな。痛感したんだけど、いやいや、最近ね、最近俺のキャラに合わないんだけど、ゴルフ始めたのよ。ゴルフつうかさ、俺昔ものすごいゴルフに練習して頑張って、30代、20代の頃か、20代の頃ゴルフものすごいやって、結構ね、80代とかで回るぐらい上手くなったんだよ。で、その時俺くも膜下出血やったじゃん。くも膜下出血やってからゴルフやめたんだよ。なんか朝早く起きたりとか寝不足で車運転して行くのが良くねえからさ、体にさ、もう手術してもやっと生き残ったようなもんだからさ。だからそっからゴルフやめたんだけど、今もうまた50過ぎて、周りから、大さんゴルフやんないんですか、やりましょうよとか言われて、20年ぶりにゴルフやろうと思って。で、いくらなんでも20年のブランクがあるから、いきなりコースに出たら迷惑をかけると。まずはちょっと練習しようと思って、練習場でこうちょっと練習やってみたんだよ。で、まあ昔取った絹塚で、まあまあ今でもできるんだけど、でもこの際だから一回ちゃんとやってみようと思って、ゴルフスクールとか、マンツーマンゴルフレッスンに通ってるんだよ、最近。まあまあ高いよ。でもびっくりした。ものすごい正しい方法が分かった。あのね、体中にセンサーつけるんだよ。肩、腰、なんか腕とかこうセンサーを全部つけて、いちいちこう録画して、あや、まあもう左の位置がちょっとなんとかですか、クラブの角度がなんとかですとか、あ、もうちょっと背中こうやんなきゃダメですみたいなのを、一回一回のスイングが全部コンピューターで出るんだよ。俺何だったんだろうと思って、今までの昔のゴルフのレッスンって、あんなさ、よくわかんねえさ、先輩に、いや、もうちょっとこんなことで、あ、まあ、レッスンプロとかもつけたとしてもさ、昔はさ、なんかさ、あ、もうちょっとこう、ためを作って、なんか、膝の裏とか、口で言われるけどさ、よくわかんねえじゃん。で、何球、練習場で何球打ったってさ、うまくなんねえよ。なんかこう、間違ったやり方をやってるのを、いっぱいいっぱい練習して、間違っても、こう、ちょっと左向いて打っちゃ元に戻るみたいな、変なことやってるだけで、いや、本当に正しいスイングを本当に正しく分析して教えてもらうっていうのがいかにすげえかってことが分かってとはいえまだコースデビューしてないんだけど、再デビューしてないんだけど、でもあれびっくりした。本当にもう全ての角度とか回転とかが全部出るの。それでいちいち直していけるので、何が言いたいかというと、正しい方法だよ。正しい方法を知らなきゃ、見よう見まねでいくら努力をしても無駄ってことだよ。これが分かった。正しい方法だよ。自己流でやってるからうまくいかないんだよ。だから俺も8ステップっていう俺の講座を提供してるでしょ。もう今募集してねえけど、今締め切ってるけど、いや、俺も正しい金儲けの仕方が分かったから、金儲けってか個人コンテンツホルダーが自分を売り出す方法ね、自分がやった分かった、正しいやり方が分かった、それを教える。だから教わってほしいんだよ。多くの人が頑張ってるんだけど、見よう見まねでやりすぎ。だってうまくいってんだったらもう迷ってねえじゃん。迷ってるからあっちこっち試行錯誤してるっていうのは、正しいやり方が分かんねえからなんだよ。ちゃんと正しいやり方をやろうぜ。そしたら成功なんかぐっと近づくよ。ねえ。だからさ、俺もさ、そのゴルフレッスン、そのこう、センサーつけるところ、まあまあいい金取られるんだけど、でもこれはちょっとしっかり一回やっとかなきゃいけないなと思って、やったんだよ。そういうことが大事。目先の金をケチって、自己流でやっちゃダメ。それが分かった。ね。そんな感じにしていきますかね。だからまあ俺ももちろんちゃんと教えてくれる人がいたら本当教えてもらいたいんだけど、今日も俺さ PPC 広告のさやり方をさ PPC 広告の専門家にちょっと来てもらって、レクチャーしてもらってやり方を教えてもらって、なるほどなーって分かって、俺も見よう見まねでちょっと PPC とかやってみようかと思ったんだけど、やっぱりプロがちゃんと教えてくれるのはすごいね。うん、まあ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 そういうことだな。うん、ちょっとの手間を、ちょっとの金を惜しむことによって無駄な時間がかかる。なのでちゃんと分かってる人に教わろうね。俺のところにお座りに来てください。俺もお座りに行きたいです。ちゃんと分かってる人のところに、もろもろね、はい、
よし頑張ってこう、正しい方法を身につけろ。お疲れ様でした。